こんにちは。こんばんは。今回は、うつ主がネットで購入したものを紹介するぜ。今回もたまりにたまったネット購入品紹介ね。ああそうだぜ。今回は何なの？今回紹介するのは、こちらです。いやなんかまたスカートケーブルらしきもの出てきたし。お察しの通りこちらスカートケーブルで、これはメガドライブ2用のやつです。いやメガドライブ系は HDMI コンバーターあるんだからわざわざスカートで繋がなくてもええやん。ああ、そのハイパーキンのやつ使えば16対9と4対3も切り替えられるし、わざわざ例の位置ずれするスカートプー HDMI コンバーターに繋ぐ必要はありません。じゃあなんで？違う、そうじゃない。うるさいわね、急になんなのよ。あれだから、今回も別に実用性とか考えてねえから。つまり今回もメガドラ2をこのコンバーターに繋いだらどう映るのか試してみたいだけってことね。またうぷ主さんのいろいろ試したい病が発動してるだけなので皆様を気になさらずに。いやなんか病状が悪化してそうですけど。まあとにかく今回はメガドラ2をこちらのスカートケーブルで映してみようというただそれだけの回です。でメガドライブの RGB 出力はそのままだとかなり明るく映ってしまうはずなので。こちら Amazon で送料込み760円とかなり安価なものですが一応 MD2 専用と書かれて売られていたのでその辺の対策がどうなってるか繋ぐ前にスカート端子側開けてみようと思ったんですが。ですが、こいつ開かないです。なんでよ。大体のスカートケーブルはここをくるくる回してやれば開けられると思うんだけど。これはまさかのその部分はダミーで端子のカバー部分と一体化してました。いかにも回せそうだけど回せないのね。ああ。勝手に全部回せるもんだと思ってたからこういうタイプもあるなんて知らなかったぜ。まあそれでもマイナスドライバーか何かを隙間に突っ込んでグリグリすれば開くかなと思ったんだけど、ちょっとやそっとじゃ開かない感じだったので中を確認するのは諦めました。まあ使う前に破壊しても嫌だしね。あとこれなんかよく見たらところどころコネクタの中からホットボンドが飛び出してました。この写真だとちょっとわかりづらいけど確かになんかヒゲみたいに白いの出てるわね。てかこれ使って大丈夫なのかしら。まあ爆発するってことはないだろうからとりあえず飛び出てるホットボンドは除去してもろもろ準備してスイッチオンです。いやいきなり始めたし。ちなみにソフトの方はいつも通りみんな大好き獣王機で試します。まあみんな大好きかどうかはさておき獣王機なら今までの映像と比べやすいしね。てか色おかしくない？うん、ちょっと差し込みが甘かったみたいです。お、ちゃんとした色になったわね。ああ、しっかりとさせばちゃんと色出るな。てかでもあれね、左に映像が寄るのはいつも通りコンバーターのせいだろうけど、ちょっと明るすぎるかしらね。いやどうだろうな、レトロフリークの映像もこんなもんな気がするからちゃんと RGB の出力調節されてそうな気もするけどな。ってことでちょっくらレトロフリークの映像と並べてみます。ほんとだ、色合いの違いはまあじっと互換機ってこともあるから置いておいて、明るさはレトロフリークの映像とあんまり変わらないわね。ああ、ケーブル側で調節されてるのかはたまたスカートプー HDMI コンバーターの方がなんかいい具合に調節してくれてるんだかはわからないけど、とりあえず普通にそのまま使って大丈夫そうだな。ただまあ結構縦縞ノイズ入ってるのであんまり綺麗じゃないけど。そうなのね。この動画の映像だとちょっとわかりづらいと思いますが、こんな感じで一部をアップにしてみると明るい色だとまあまあ縦縞目立ちます。ほんとだ、こうやって見ると結構縦縞入ってるわね。まあプレイに支障があるってほどじゃないと思うから気にしなきゃ言っちゃいいんだけどな。まあでもこれならわざわざこの繋ぎ方でプレイしなくてもいい感じね。まあそもそもこれだと4対3にできないからこの繋ぎ方で常用はしないだろうしな。じゃあなぜわざわざ試してみるのか。だから実用性は度外視で試したいから試してるだけだって言ってるでしょうが。じゃあ次はハイパーキンの HDMI コンバーターの映像と並べてみます。やっぱハイパーキンのやつは若干暗めで色もちょっとぼやっとしてるわね。ああ、単品で使用してる分にはあんまり気にならないんだけど他のと比べるとその辺ちょっと気になるな。まあ今回はそっちは置いといて。とりあえず安価なスカートプー HDMI コンバーターと安価なメガドラ2用のスカートケーブルの組み合わせでもそこそこには映ることはわかりました。でここからはおまけなんですが、ハイパーキンのコンバーターについてるメガドラ1用の変換ケーブルを有用して、メガドラ1も試しにスカートで繋いでみました。一応メガドラ1の方でも試してみたのね。でとりあえず映りはしたんですが、 RGB ではなくコンポジットの映像になってしまいました。いやなんでよ。
スカートケーブルの16番のピンに0から 0.4 ボルトを流すとコンポジット、1から3ボルトを流すと RGB って感じで RGB とコンポジットの切り替えを行ってるらしいんだけど、多分このメガドラ2用のスカートケーブルとハイパーピン付属のメガドラ1用の変換ケーブルの組み合わせだとその辺がうまくいかないんだと思います。この変換ケーブルはあくまでハイパーキンの HDMI コンバーター用ってことなのね。まあ例によってあくまでど素人のうぷ主の勝手な推測だけどな。てか実はこれでも一応 RGB で映ってたりとか。いや、例のコンポジットのケーブルをスカート端子につなげるアダプター使ってつないでみたけどこの通りなので間違いなく RGB にはなってないです。ほんとだ、最初からコンポジットでつないでも映り一緒ね。このケーブル有用できればマスターシステムやマークさんもスカートで繋げたんだけどな。なかなかうまいこといかないもんね。まあでもせっかくなので試しにマスターシステムも繋いでみましたけど。いや結果変わらんでしょ。ああ、この通りしっかりコンポジットで映っております。でさらに一応マークさんも試してみたんですが。マークさんの方はコンポジットで映るだけでなく、かなり暗めに映りました。ってことはあれかしら？やっぱり一応このケーブルはメガドラ2用に出力調節されてるってことかしら？多分だけどそうなんじゃないかな。一応コンバーターのせいじゃないか確認のためにマークさんも普通にコンポジットのケーブルをスカート端子に繋いでみたけどそしたらちゃんと明るく映ったし。ケーブル分解しなくてもなんとかそこの確認は取れたわけね。まああくまで多分だけどな。でせっかくなのでメガドラ2もコンポジットでも繋いでみたので RGB とどれくらい違うのか見てみましょう。あれね、こうやって見るとコンポジットでも意外と綺麗に映ってるわね。ああ、やっぱ直にコンポジットでキャプチャーするよりこのスカートプー HDMI コンバーター通した方がちょっと綺麗に映るな。あとあれよね、そういえばコンポジットで繋いだ場合は映像が左上に寄ってないわよね。ああ、逆に若干右にちょっと寄ってはいるけど上下はほぼ真ん中になってるな。まあでもそれはメガドライブを繋いだ時に限ったことじゃないけどな。そういえばファミコンやスーファミをコンポジットで繋いだ時も左には寄ってなかったわね。ああ、どうやらこのスカート2 HDMI コンバーターはコンポジットの映像は割と真ん中に映って、RGB の映像だけ左上に寄っちゃうみたいだな。逆の方がありがたかったわね。まあな。さて、じゃ最後にもう一つだけ試して終わろうかな。まだなんか試すのね。お次は PC エンジンコアブラをメガドラ2用のスカートケーブルでスカート2 HDMI コンバーターに繋いでみようと思います。は、端子形状違うし無理なんじゃないの？まあもちろんそのままでは使えないので、これ使って繋ぎます。ああそういえばそれ使うと HDMI ケーブルだけじゃなくてメガドラ2用のケーブル使えるようになるんだっけ？てかでもあれじゃない？それって確か RGB 出力には対応してないんじゃなかったっけ？ああ。これはあくまでコンポジットの映像を HDMI に変換するやつだからな。じゃあ繋げたところでダメなんじゃないの？まあそうは思うけど一応やってみます。ってことでもろもろセッティングしてスイッチオンです。うん、音は出てるけど映像は出ないみたいね。RGB で映らなくてももしかしたらさっきのメガドラ1やマスターシステムなんかみたいにコンポジットで映るかもと思ったんだけど。よくよく考えれば普通にこのケーブル使う場合はスカートの16番ピンの RGB とコンポジットの切り替えは RGB になるわけだからまあこうなるか。まあその辺はよくわかんないけど、やっぱこれはメガドラ2用のケーブルの端子の方からも RGB の信号は出てなさそうね。てか画面映ってないのに何プレイしてるのよ。いやね、前にこの PC エンジン用 HDMI ブースターにメガドラ2用の AV ケーブル繋いだ時は片側からしか音が出なかったんだけど、今はちゃんと両側から音が出てるなと。そういえばブースターがダメなのか互換品のメガドラ2用の AV ケーブルとの相性が悪かったのかはわからなかったけど片側からしか音が出ないとか言ってた気がするわね。ああ、今はちゃんと両側から音出てるのでどうやらケーブルとの相性が悪かっただけみたいだな。ってことで映像は映らなかったけどこれにメガドラ2用の AV ケーブル繋ぐと音が片側からしか出ない問題はこれで解決したのでよしとしましょう。って思ったんだけど、何よ。多分これちょっといじれば RGB 出力もできるようになると思います。マジで？ああ、うぷ主さんと素人なので確証はないけど、基板のパターン追ってみたら PC エンジンの拡張バスから出てる RGB 出力にもちゃんと繋がってて、必要な部品もほぼほぼ実装されてるっぽいので、あとはここに RGB の信号を増幅するビデオアンプ IC を乗せてやればいけるんじゃないかと思います。確かになんか IC 乗せるところみたいだけどなんでそんなことわかるのよ。別件で RGB のアンプ回路についていろいろ調べてたからです。ちなみにその別件のために買ったビデオアンプ IC ももう手元に届いてます。いやなんか出てきたし、
でこれ予備あるから。次回はその予備を使ってこいつを RGB 出力できるようにしてみます。いや思いつきでそんなことして大丈夫なの？まあダメだったとしても最悪こいつが動かなくなるくらいで爆発したりはしないんじゃないかと思います。不安しかないんですけど。あれよ、例によってど素人のウプ主が好き勝手作業するだけなのであんまり期待はしないでください。まあそもそも誰も期待してないからそこは大丈夫でしょ。あと今回のメガドラに用のスカートケーブルをいろいろな機種に繋いでみた結果もあくまでウプ主の環境下での話なので、その辺もご了承いただければと思います。おそらくハイパーキンのコンバーターに付属されてる変換ケーブル有用するんじゃなくて、別で変換ケーブル作るなりなんなりすればメガドラ1やマスターシステムなんかも RGB で映ったんじゃないかと思われます。まさかまた後日それも作るとか？いや、セガハードのビン8ピン端子は MSX やネオジオ CD なんかとは形状がちょっと違ってパーツの入手性も悪いのでそこは今のところやる予定ないっす。さてさて、なんか本来の目的よりもおまけの方が圧倒的に長くなってしまいましたが今回は以上です。うん、今回はメガドラにオスカート端子で繋いでみるだけの回みたいなこと言ってたくせに結局なんかいろいろごちゃごちゃやったわね。まあでもそのおかげで一個動画のネタできたからよしとしましょう。ってなわけで今回はこの辺で終わっておくぜ。では最後までご視聴ありがとうございました。バイ。Thank you.